んでした。そしてボッチャでのダンス対決はパラアスリートの正確な、ね、投球が見られましたよね。見事でしたね。見事な技を見せていただきましたね。神技でしたよね、はい、ピタッと止まっちゃうっていう、うん、そしてパワーリフティングでの王道選手とマサトさんのこの対決。そうですよね、マサトさんも頑張れてもう勝ったという表情だったんですけどなんと王道さんがねバーッとそれ以上の回数をリズムよく上げてましたよね。打ち上げてしまったというね、素晴らしかったですね。そして今朝の車椅子バスケットボールサプライズショーは 3×3 の選手たちを相手にですね、車椅子バスケットボールの選手が素晴らしいテクニックとこうパワーを披露してくれましたね。いやー初めてのね試みだと思いますよね。はい、素晴らしかったです。そしてウィルチェアラグビー日本代表壮行試合は本当に迫力満点でね、激しかったですね。あれバーンと飛んでましたからね、音とともにね。そう、はい、なんか転んじゃったりとかね、すごい激しかったですよね。思わずジャパンパラも見たくなってしまいました、うん、そして本日は多くのパラアスリートの皆さんにご参加いただきパラリンピック競技体験を実施しました。盛り上がりましたね。ノーリミッツスペシャルを盛り上げてくださったパラアスリートの皆様にもお越しいただきましょう。柔道、テコンドー、卓球、ボッチャ、車椅子バスケットボールの競技体験にご協力いただいたパラアスリートの皆さんです。どうぞ。ここでパラスポーツ各種繰り広げることができました。アスリートの皆さんご協力誠にありがとうございます。本当にありがとうございます。そして日本障害者スポーツ協会会長、そしてパラリンピックの委員会の委員長を務めていただいております鳥原会長、そして千代田区の石川会長にもご協力を賜りました。何よりも多くの皆さんがこうやって目の前で楽しんでいただきました。私もパスポートにあと3つパスポートの方にこれで3つハンコが押されることになりました。あと残り8つ11+3=24、22、8つですね。これからも全部制覇していきたいと思っておりますが、皆さんと共に楽しみながらこのパラスポーツ、皆さんと共に楽しみながら親しみながら、そして応援してくださいますようによろしくお願いを申し上げます。あと842日でございます。東京パラリンピックみんなで成功させましょう。選手の皆さんにはいい記録を、そして都民国民の皆さんにはいい記憶となるようによろしくお願いを申し上げます。本当に皆さんご協力ありがとうございました。ありがとうございました。本当にねカウントダウンに入りましたから、私たちもノーリミッツチャレンジでね、それぞれ期待ですね。さあそれでは最後に記念撮影を行いたいと思います。はじめに、登壇者の皆様のみで行って、その後ご来場の皆様と一緒に記念撮影を行っていきたいと思います。はい、じゃあまずは、はい、登壇者に写真を撮りましょうか。少し下がります。
続いての記念撮影は、ちょっと反対側をこう向きまして皆さんと一緒にね、ご来場の皆様と一緒に写真撮影を行いたいと思います。そうですね、あの向きが変わるんですね。これあれですね、松木さんがですね、ノーリミッツと言いますので、皆さんもぜひその後スペシャルスペシャルですね、参加していただくので練習今のうちしましょう。じゃあこんな感じでいきますね。あの お客様も皆さん、あの立っていただいてですね、一緒にノーリミッツって言いましたらスペシャルということで、皆さん前にどうぞ、右手を上げていただいて、どんどん、あんまり前に来るとカメラに入らないですもんね。ちょっと距離を置いて後ろから来ます。そうですね。で、登壇者の皆さんは、お子さんね、登壇者の皆さんはちっちゃくちょっと右手でガッツポーズぐらいだと、で皆さんの顔が隠れないかと思いますので、はい、こんな感じで我々